ソフトバンクが3連敗を喫し、勝率5割に逆戻りした。打線は2回に四球と四球で一死満塁と絶好のチャンス。リチャードは空振り三振、川瀬も1ゴロに倒れ無得点に終わった。その裏、2点を先制されると苦しい展開を強いられた。試合後、藤本監督は、あそこだと思うよ、あそこで点を取っていたら向こうのピッチャーも変わっているだろうし、ヒットなしでフォアボール、デッドボールで満塁のチャンスをくれている。名前を出して悪いけど、あそこでリチャード、そんなチャンスはないよね、あそこで外野フライとか点を取るバッティングできないと、昨年からずっと言っていること抹消させてもらいます。5日間ぐらい今宮とか三森とか明とか帰ってこないけど、気持ちのある選手を使っていきたいと話し、16日に1軍登録したリチャードを再び2軍降格させることを明かした。あれだけ打てば期待しますよね。でも誰から打っているかだと思います。万年2軍の投手から打っても意味がない、1軍クラスから打たないとね。それを見極めているのかな。2軍のタイトルなんて何の意味もない。なぜ2軍ではアホみたいに打てるんでしょうか。去年も今年も1軍でのこれまでの成績分かってあげる監督、コーチ陣も悪い。それなら他の1軍で試したい選手をあげた方がよっぽどいいって。誰もリチャードには期待してないよ。一死満塁の大チャンスで最低限の仕事もできない選手なんて1軍に置いておく意味がないよな。本人に現実を突きつけた方がお互いのためだよ。こんなもん使う方も使う方、同じ苦言の繰り返しだし、やはりリチャードはそこまでの選手なんだと思う。少なくともホークスでは伸びない。いい加減そろそろ見切りよ。残りシーズン我慢して使うくらいしなよ。選手の使い方に一貫性がないからここまでうまくいってないのに。進言できるコーチ陣はいないんだろうな。偉そうなこと言ってるけど、あげたのお前ら首脳陣だろ。そもそもなんで井上でいいところをリチャードスタメンで使ったん。結果を出せてないリチャードをあげることがまず間違いだろ。それなら水谷笹川のどちらかをあげて使ってみた方がよっぽど良かったんじゃないか。お気に入りを選んだのあなたたちでは。細川を20打席くらいで見切った監督もいるし、まあリチャードも大概やけど、お前ら首脳陣も何回同じこと繰り返してんねん。こんな記事今年 3,4 回は見た気がするんだが。言うてもリチャードは2軍じゃ19本打ってて無双してるんやけどな。1軍で我慢してれば 2,3,0 ぐらい打ちそうな気がするんやけど。佐藤直樹とかちゃんと使えよ。ドラ1の待機やぞ。現ドラ1確定。現役ドラフトで活躍してフルスボロクソ言ってほしいけど、正直活躍する未来が見えない。頭使うのが苦手なタイプやから、下位で自由にフルスイングさせるのが最適やろ。2軍でも荒いから打率がついてくるタイプには思えん。王のお気に入りやからって使いすぎなんだよボケ。3軍で打率2割切ってる佐藤直樹さん、これで65打席も与えるとか成人かよ。もはや2軍でも無双できないリチャードに期待かけすぎだな。まさきの2軍成績どうなってんの。これ完全に壊れちゃってんじゃん。小久保の修理すら期間レベルで粉砕された。蘇生して出てくるなら再来年になると思う。いや、長谷川と吉本が余計な口出しして完全に壊れた。しかも壊れた時点で修理に出せばいいのに、無駄に1軍に幽閉してスクラップになってもうた。リチャードも学習せんが、藤本お前も学習せんな。万波は勝手にドライブライン行って、勝手に目のトレーニングして、勝手にルーティン作った結果成長したけど、リチャードは放っといたらどうする。どうせ来年チュニドラ入団、才能が開花して280-20くらい打つんだろう。リチャードは契約更改で偉そうにしたり、審判に悪態ついたり、マークソと一触即発になったり、態度改めんとどうしようもないと思うで。 3A の安打製造機アストゥディを使えよ。アンチオツ、世界最高の内野フライ製造機やぞ。万波となぜ差がついたのか。でもよく考えたら、リチャードって迂回タイプだよな。鵜飼は和田コーチのテニス塾をしたけど、1軍では全く当たらん扇風機だからな。2軍では打ってるけども、気持ちがあるかどうか1軍昇格決める前にわからんかったん。小久保さんとどういう話し合いしたん。そもそも2軍でも2割くらいで、まっすぐに弱いバットに当たらん打者に何求めてんの。できてたらレギュラーだし、なんでここまで頭悪いんだろう。気持ちのない監督見たくないよ。気持ちがないのは藤本博史お前だよ。また選手批判かよ。これで続投とか言い出したら、選手心身ともにボロボロになるだけの未来しかないわ。そもそもそれ分かってて、何度もお気に入りわらのそいつにチャンス与えてる藤本監督に責任があるんじゃないのってなるんですが。リチャードもリチャードだけど、使う方がこんなのでは選手も育たないわな。そら最低限はできてほしいが、試せる時に試せなかったくせにもう試せないってなってるのバカ人すぎる。気持ちが入ってたら打てるとでも言うのかね。ただ見てて気持ち入ってるのいいなって気持ちよくなりたいだけでしょ。試すことができないならなんで呼んだんだよ。
監督の采配にも勝ちたいという気持ちが見られないし、勝ちたいと思ってこんなんならなおさらダメだから今すぐ辞任しなさい。だいたいシーズンのもっと序盤にまとまったチャンスをあげるべきだろうが、若手特会引っかいやってうまくいかないねじゃねえんだよ。2軍がこいつにホームランよく打たれてるから中日は飛びつくやろな。別にこいつそんな焦らなくてええと思うんやけどな。育成出身や島田24やし、再来年あたり出てくれればええよ。なんで成長が見られない杉山に去年あんなチャンス与えたん。65打席でチャンス与えたつもりになってるのくさ。原ですらこんな短期じゃねえぞ。1軍の打撃コーチが選手破壊に特化してるからね。来年まともなのに変わればようやくってところかな。リチャードとかいう太った安倍晋三。リチャード、お前もやる藤本。リチャードといい笹川といいクソみたいなの取りすぎやろ。河原田とかどうすんだよ。2軍で2割ちょいじゃねえか。スカウト陣よりもちょっと上の編成部に無能が揃いすぎてるんちゃうか。特にハーバードのお前だよ。育成からホームラン王とか取れるやつは出てこない。だから野手は支配下で当てなきゃいけない。ソフトバンクとリチャードが身をもって証明してくれてる。凡退して大先輩の前にケチつけてたのダサすぎたな。おそらく今季あと1回昇格あるわ。で、またすぐに2軍。ソフトバンクファンさん、一時期野村勇なんで使わないの。使えすごかったけど今どんな感じなん。ええ、そんなこと言ってないって。新庄欲しがってたしプレゼントしたれよ。にしてもこれはひどいな。リチャード我慢できないくせに、なんでデスパイネは我慢できたの。こいつよく万波とか細川と比較されるけど、比じゃないぐらい低打率高三振率なんだよな。2軍で成績残さない1軍で打てるわけないのに。外事ドラフトと首脳陣の育成能力のなさは両立するやろ。そもそも芽が出るやつが少ないし、希少なそいつらすら今年は急激に成績を落としてダメダメになってる。長谷川ってそんなにあかんのか。コーチまで叩き始めたんか。選手がゴミだって自覚しろよ。過去10年のドラフト振り返ればわかるだろう、バカ。とにかくチームとして頭が悪すぎる。なんか一つに責任を押し付けるのが悪い。フロントも監督もファンも選手もコーチも全部終わっとるやろ。ついに消防士になるんか。全ての元凶は三笠杉彦。栗原が思いのほか伸びないまま27歳とかになってもうたな。つくづく去年の故障が痛かったね。新庄、へえ、俺は万波に300打席与えたけどな。新庄、リチャード君俺のところに来ない。また不満そうな契約更改になるやん。野村勇は使えばトリプルスリー取れる。こいつらどこ行ったん。アンチオツ、シルエットで大補強するから。 SB が3位止まりな理由って、若手野手より投手な。エース格が一人もおらん上に42歳の和田がいつまでもローテいられる球団なんかない。三笠杉彦が居座り続ける限り、ソフトバンクは永遠に暗黒。ウエスタンってアマチュアレベルの中二ドラから稼いで、この打撃指標やからな。相当レベル落ちとる。井上も中日から結構稼いでるし。ウエスタンは中日ボコって遊んでるお遊びリーグ。1ヶ月前は山川が大敗北だから生き残るだけで、リチャードが消防士の煽りに大勝利の風潮だったのに。師匠ともども NPB から消えるかもしれないという現実。リチャードには新庄が合ってると思う。こいつ現地で間近で初めて見た時は守備地味に下手で草生えた。守備は普通にうまいで。今日の守備も怪しかったよね。新庄がツーアウトからスクイズしたのもサードがリチャードやから。佐藤直樹とかいう、もはや話題にすら上らないドラ1。下ろした方がリチャードのためにはなるけど、育てられない一軍コーチもどうなんかね。資金力も設備も選手数も頭一つ二つ抜けてるのに、3年連続で優勝逃し続けてるのやばいよな。恥じた方がええで。近藤を補強したの神ムーブだよな。柳田以外のソフトバンク野手陣マジで終わってるからな。現役ドラフトに出してくれ。チュニドラが救済するから。チュニドラ行けよ。お前らが上げろと騒いでた井上と育美も2軍戻るだろうな。高卒野手と投手をまともに育てられない球団やからな。大社卒である程度整った選手くらいしか運用できない。今宮武田以降ほぼ全滅やしな。さすがに今回はヒゲの決断を重視する。あんだけチャンスもらってスタメンでも代打でも出させてもらって、三振内野ゴロじゃひどすぎる。しかも一昨年あたりから同じように攻められて何の進歩もしてない。これなら致し方なし。あくまでも緊急事態でも、もうリチャードは二軍無双選手と考えるしかないと思う。日頃の練習を真面目にやってるかは皆無ですが、コーチのアドバイスを真面目に聞いて実戦に生かそうとかを考えているかどうかを考えてしまう。二軍の態度はたびたびニュースになるし、ふてくされるイメージしかない。さすがに今の俺はこのままでいいはずなんて頭にはなってないと思いたいけど、上がってきて打席を見なさせてもらうたび素人目でしかないけど、全然成長を感じない。次はなし。2軍で2割前後しか打てない打者に期待する方がおかしい。
やっぱり育成ドラフトから一軍で長期的に活躍する打者を育てるのは難しい。一瞬のブレイクはできても長期でクリーンナップを打てる打者は高校、大学、社会人で一流の成績を残してる。球団的には原石を見つけてなんて思ってるけど、10年前のドラフトの成功を追いすぎ、現状のホークスには見つける眼力も育てる能力もない。システムや立派な設備だけでは育たない。定期的にチャンスをもらってしっかりそのチャンスを手放し続ける男と言っても、それはリチャードだけじゃなくてソフトバンクの若手全員に言える。柳田が衰えたら今度は一人で点を取らないといけなくなるな。山川来れば覚醒するんか。指導者含め誰が来ようと関係ねえよ。結局は自分次第だ。